わっすいだっす。すごくね、変わったバリアじゃないですか、これ。なんかね、色がね、いつもと違うんすよ、これ。同じかな?だけどね、今ちょっと、今は、バリアが張られるんすよ、これ。こいつにタッチするとね、こんなになっちゃうんすよ。これ、こいつもこいつも、これ、これも、これもこれも、やばいでしょ、これ。どうなっとんの、これ。全部バリアじゃん、これ。今から攻撃をしようかなと思ったんですけど、どれもできんじゃん。やばいね。バリアになっちゃうもんね、全部これ。タップするだけでバリアになりますよ。すごいでしょ、これ。ピッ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 って。やばいね。え、これ、実際これは、じゃああれかな。その辺の、こういう時って、拠点も壊せないんすかね。適当にね、ちょっとやってみようかな。どうなるのこれ。だけどね、ぶっ壊すところがこれ。やばいね。何もできんのじゃないかな。拠点の破壊とかも多分できないんじゃないですかね、これ。できるんかな、これ。あ、これはいけるんだ。あ、拠点の破壊はいけるんだね。拠点の破壊はいけるんだ。やばいっすね、これ。拠点の破壊はいけると。それは面白いな、ちょっとこれ。拠点の破壊はいけるんでしょう。すっごいね。いいじゃないですか。ちょっと行ってこうかな。拠点の破壊。拠点の破壊行ってこようかな、ちょっと。あれ?あー、これ闘技場っすもんね、これは。びっくりした。今ね、攻撃しましたってね。まあ、バフがこのぐらいですよと。で、チンピラさんがこんな感じですよと。7、7、7と6っすね。僕もね、今だいたい7ができてますからね。10、60で。うん、向こうの方で。同じくらいじゃないですかね、多分。ずらーっとあってね。相手が T8 いますもんね。T8、7。で、だけど相手ね、これバフが弱いっすね、相手はね、これ。うん。相手というよりこれあれじゃないの?コンピューターみたいな感じじゃないのかな、これ。これね。7と8違いますね、言ってね。8の方がやっぱ強いっすよね、これ。8欲しいんすよね。8がね。8あると全然違いますからね。うん。8は、今ね、2つだけできてるんですよ。今現在。ボートと暴走だけ。うん。ちょっと別荘は壊せるんで、別荘を壊しに行こうかな。そしたら。とりあえず別荘を壊しに行ってきますと、どこから行こうな?結構ね、行きたいとこあるんですよ、あちこち。あっちこっち行きたいんですよ。結構ね、多いんですよ。ざーっと挨拶回りしてこようかなと。まあ、いろんなところ行きたいですね。ここも行きたい、どこも行きたい、全部行きたいんだけど、下から順番に行くかな。ここだね。さっき僕ここにおったんですよ。ここに。ここにね、おったんすよ。あれ、あいついないじゃんみたいな感じになってますよ、多分。動いてたんでね、こいつら。すっごいね。まあ、これ無敵じゃないの?バリア張れるんだったら。拠点だけぶっ壊して。あと無敵じゃないですか、多分。どうなんだろう?やられるんかな?これ。飛びます。拠点破壊しに行って。
拠点はいけるんだもんね。で、攻撃されようとすると、なんかね、バリア張られるんで、勝手にね、勝手にバリアが張られるんで、攻撃、拠点はいけるんだもんね、これ。自分のとこに来ずに拠点破壊できるって最高っすね、これ。あれ？なにこれ？防御中じゃん、よく見たら。最高っすねって、防御中じゃん。あれ、壊れないじゃないですか。これ、ガードが硬いっすね、今日もね、なんかね。あれ？なにこれ？防御中じゃないですか、これよく見たら。防御中っすね。これも防御中だね。うわ、これ感づかれたな、これ。こいつ壊したらいい、ちょっと。これ無敵じゃないですか、やりたい放題ですね、これ。やりたい放題とです。これはやりたい放題っすね。最高じゃないですか。はは、攻撃できんのでしょう、だってこれ。これは、これ偵察とかできるんかな、これ。あ、できるんじゃん。偵察いけるんだ、これ。資源採取するやつも行きたいね。あ、ちょっとバフ使って、ちょっと弱すぎるんで、こいつはね。弱すぎるんで、攻撃をね、したいですよね。何かとね、行きたいですよね。これ意味あるかな、でも。何人おるんだろうね。韓国軍強いですからね。だけどここの市長は逃げたらしいですよ。韓国のね、市長はね、逃げたんですって、もう。これ壊せるんかな、一応。挨拶回りデイ！挨拶回りデイ！あ、壊せるね。めちゃめちゃいいじゃん、これ。最強じゃないですか。最強だね、これ。破壊はできて、攻撃は、来ないと。攻撃が来ないでしょ。さっきやったら来なかったっすもんね。最強じゃん、これ。めちゃめちゃいいっすね。これ、どんだけ入っとんだろうね、これ。あんま入ってなかったら突っ込みたいっすね、これ。なんかいっぱい入れてそうだね。壊されてますからね。で、あいつらは攻撃してこれないんで、こっちに。ね。すごいでしょ、これ。6万人とか入ってるじゃん。無理だね、あれは。ま、拠点破壊して、破壊しまくって、こいつは切るんじゃないの、これ。破壊しまくっとりますと、最強じゃん、これ。一方通行ですね。破壊する人はできて、あとはね、自動でバリアが張られるんですよ。触ると、タップするとね、こうやって。すごいじゃん、マジでこれ。最高じゃないですか、この機能。まあ、あっちこっちぶっ壊してきますよ、とりあえず。やばいね。不思議な現象だね。で、今見たやつは、これは、いないね、全然これ。これいけるんかな？あ、これいける。こういうのもいける。占領してるやつもいける。占領してるやつもいけるし、これいけるんじゃない？これ弱いっしょ、多分これ。こんなん。これでいい、もう。行ってくれい。あ、いけるね。祭祀のやつもいけるね。あ、いいっすね、これ。画期的じゃないですか。攻撃受けないし、ちょっと破壊のやつも戻っていきたいな。採取してるやつやりたい放題っすね、これ。すごいね。めちゃめちゃいいじゃないですか。最高っすね。
これちょっと無理だね。これは無理とです。はい、うわー、いっとるねー。でもね、今ね、行ってますよと。今行ってますからね。倒したっぽいね、これ。あ、これ1か。だけど、採集しとるやつにも行ってますよと。うん。これはいけるんだ、攻撃。別荘の攻撃だけダメなんだ。別荘に対しての攻撃だけ。あ、すごいね。全部壊しちゃうかな、あちこち。こいつら防御しろもんな。これはどうするやったら、ちょっとさっきの使って、この使って、最高じゃん、これ、マジで。めちゃめちゃいいっすね。攻撃したい放題じゃん、これ。採取しとるやつはいけるんだ。おっと、行ったり行ったり。がっつり行ったり。ガンガン死んだりしてね、二十何万人はね、作ったんすよ。お、いい感じっすね。いい感じっすね。最高じゃないですか、これ、マジで。めちゃめちゃいいじゃん、これ。やばい。この機能最高っすね。この機能最高です。マジで神です。はい。この辺のやつ、資源のやつ全部ね、片っ端行ってから、違うとこに移動して、またね、いろいろとやっつけますよ。すごいんじゃない？このまま行くとどのぐらい行くんだろう、キル数。キル数ね、すごい行くんじゃないですか。負傷兵でしょ。で、僕資源めちゃめちゃあるんで、まあ、回復したい放題なんですよね。で、加速もめちゃめちゃあるんですよ。めちゃくちゃあるでしょ。あんまりないかな。でも1時間加速とかも84個でしょ。で、5分が668で、あと1分が1582で、病院の2時間が12個で、5分が73個だから、結構ね、ワンプッシュでいけるんじゃないかなと思ってたね。このぐらいだったらね。だいぶちょっと遠いね。遠いですね。ちょっと変身しましょうかね、ちょっとね。変身していきますよ、ちょっと。うん。まあ、こんな感じで。これは意味ないもんね、使っても車なんで。うん。あとはどこですかと。あんまり強いやつをね、行くとね、逆に全然倒せれなくて、死にますからね。本当に。普通にね。まあ、全員行きましょうかと、これ。で、回復させて、やばいね。いきなりバリアがね、バリアをできない感じになったら面白いですけどね。いきなりね、バリアが効くんじゃないのかっていう話ですよね。どんな感じになるんでしょうかと。すっごいね、楽しみなんですけど。本当に。おっと、ちょっとおしゃれになりましたね。おしゃれに。おしゃれじゃないですか、すごい。こいつら感づくのか？感づいたとしても、バリアが張られるんですよ。すごいね。これ最高じゃん。これ防衛中だもんな。うっとうしいな、これ。最高じゃないですか、これ。めちゃめちゃいいっすね。これ触ると、バリアになるんですよ。すごいね。最終のとこはいけるんだ。すごい、みんな知らんのじゃないかな、これは。多分ね。これね。みんな知らないですよ、これ、機能。知らん人が多いんじゃないかな。知っとる人の方が多分少ないと思う。すごいね。今どんだけなんだろう、キル数。
これサブなんで少ないですよ。305万8000か。305万8000でしょ。でもうすぐ着くのがこっち。いい感じっすね。めちゃめちゃいいじゃん。すっごいねこれ。びっくりした。で次こっち。これ本当に一日中やったら全部いけるんじゃないかな。これ勝てるやつはね、大体の、まあ、ファームこれ送っとるやつなんてちょっとしかいないんで、人数がまあ大体勝てるんですよね、ほとんどが。うん、人数が少ないんで相手の。すごくね、こっちがバフ弱くても大体ね倒せるんですよね。こんだけバフが違っても倒せますからね。損失、負傷が出てるけど、ちょっと。でも倒せますよと、全員。全然違うじゃないですか。僕左っすよ、これ。サブで。で、相手330とか367とかある。386とかあるね。すごいね。射撃すごいですね、この人。うん。めっちゃ上げとんね。で、僕は左で全然100もないぐらいですけど、まあね、全部ね、負傷にね、できますからね。これはね、永遠に繰り返したら多分すごい数になる、多分。めちゃくちゃな数になるじゃないこれ。回復する資源は全然あるんで。で、またね、今回上げれなかったんですけど、なんかね、攻撃ができなかったんで、また次回ね、全然上げますんで、また、うん。貯めてね、上げますよ。6日間ぐらいじゃないかな。6日か、ほんと1週間ぐらいですよ、これ。この量が。なんでこんなに増えたんだろうね。これさっきのやつないの、ね、これダメダメダメ。これ死んでもあるね、これやったら。すごいね。でもこれ今の映像って多分ね、今映っとる人とか、もう多分飛んでくる人とかいるんで、最後じゃないかな思うんですよね。うん。これがね、めちゃくちゃ強い人おるじゃん。え、こんなおったっけな、こんな人。違う人来たり入ったりするんだね、なんかね。これいけるんじゃない、これいけるんじゃないですか。だけどね、ちょっとね、時間かかっちゃうんで、車だったらもうある程度、わーってやって、飛んでっちゃいますよ、次。採取しとる人いないね、あんまり。あんまりいないっすね、採取の人は。あ、これ負けたんだ。敗北じゃん、これ。やっぱ強いっすね。バフが強いもんね。めちゃくちゃ強いっすね。負傷が1万6000人とか出てますもん。うん。強い強い、この人。これは、弱すぎるでしょ。これ弱すぎるでしょ。これ強かったね、これやっぱ。すごいわ。やっぱ380とかね、あると強い。この人もどっか行くんかな。もう、都市移転できるらしいんで、今ね。うん。できるらしいんで、もうね、あれ、こいつも行けるんじゃない？回復させていった方がいいもんね、実際これ。とりあえずこれでいい。これ負傷がすごいね、しかし。負傷者がバンバン出てきますね、これ。負傷者がバンバン出てきます。はい。これ本当はね、なんかね、全種類出した方がいいんですよ。バイクとか、ボートと、射撃と車。本来は。で、大体防御が3割ぐらい、全体の。うん。で、バイクが強いんだったらバイクをね、多めにしたりとか。うん、大体こんな感じじゃないかな、設定。僕はね、あんまり設定しない方なんで、パパパって適当にね、もう、やっちゃうんですよ。足りなかったらね、その編成にならないんで、全くね、編成が
変わっちゃうんですよ。少なく出ちゃうんで、それ調整どっちみちしなかんもんで、もう僕はね、出しちゃうんですよ、そのまんま。いつも。オートで、オートのままね。うん。知ってるんですけどね、やり方は、一応。ここの方で、中で設定ができるわけなんですよ。どのぐらい、舞台ね、出せるかどうかっていうのが。これでね、決めれるわけなんですよ。au 誰出す。で、防御でどのぐらいとかね、バイクで、これだいぶ前にね、でも配信してるんですけど、動画でね。で、僕はいつもね、これの設定して、攻めてないから、ありますよって言われるんですけど、一応ね、知ってはいるんですけど、やってないですよ。あの、めんどくさいっていうのもあるし、別にチンピラさん死んでもいいや、みたいな。まだ作ればいいんで、うん。でも、こっちの方がいいですよ。やり方は。で、右下のね、セーブってやつあるんで、押してもらうと編成できます。で、これね、できたら、突撃するときに、ね、そのボタンがあるんですけど、そのね、攻め込むときの。ちょっとね、誰かいないかな。とりあえず、でも燃えとるじゃん。なんで燃えとるんだ。どういう風に燃えたんだろう、これ。警察のイベントかな、この燃えてるのは多分。多分ね。これ触ってもバリアンないもんね。こんな感じでちょっと飛んで、ここに行こうかな。ここもあるじゃんね。すごいね。めちゃめちゃいいっすね、これ。わっ、すっごいあるじゃん。めちゃくちゃあるじゃん、これ。最高じゃないですか、これ。最高っすね、これ。とりあえず、ここ飛んで、さっき言ってたのは、編成のやり方は、これ攻撃ボタン押すじゃないですか。するとね、ここに、1と2があるんですけど、右の上にね、右の方に丸いね、男のマークでちっちゃいね、1と2があるんですよ。で、その1編成、さっきセットしたんで、1を押すと自動的に、セットした英雄とか、あとは、いろいろ下のチンピラさんセットした数が足りれば、出てくるんですよ、こうやって。ピッて押せばね。これをね、みんな言ってると思うんですよ。僕知ってるんですけど、やってないだけで、これ。足らんかったらこれ押してもね、足りませんになるんですよ、これ。こういう風になるもんで、僕はセットはしてないんですよ。で、2番をセットすればいいんですけど、また2番がね、兵隊さんがね、少ないと、またそういう表示が出るわけなんですよ、こうやって。英雄がいなかったりなんだりしたら。うん。そういうことなんですよ、これ、実は。そんな感じでね、そんな感じで僕はオートでもう出してたわけなんですよね。うん。さっきのとりあえず損失という負傷があるんで、あれを直したいですね、とりあえず。あれを直してさらに行きたいと。どんだけ行けるんだろう。67万ぐらいじゃなかったっけな、最初。今回スキップあるかもしれないですけど、ちょっとやりたいね。回りたいっすね。ガンガンね、いろいろと。倒しもしたいし、回りたいし。で、回復もさせたいし。全面的に行きたいっすね。挨拶回りですよ、挨拶回り。逃げましたもんね、あの韓国のね、やつはね。ちょっと後で、ちょっと見せますよ、本当に。すごいね、逃げたんすよ。なんで逃げたの？怖かったんですか？怖かったんですか？怖くて逃げたんですか？逃げたハムニダですか？逃げたハムニダ。逃げたハムニダさん。これ1だったら1でこうやって出して、もう1はね、できないですよ、これ。1。ほら、いない。いないからね。で、こうやって、もうね、編成をね、また、その編成をまた自分で、今手動でピピってやったんですけど、まあ、こんな感じでいろいろバラバラで出して、で、英雄も適当に選んで、こんな感じですよ。ピピッピピッと、
こんな感じですね。バイクがおったらね、バイクがおったら走らせてぶっ壊しに行きたいんですよね、あいつを。あっちをね、あっちをぶっ壊しに行きたいとです。ちょっとね、拠点もぶっ壊したいんだよ、これ。拠点もぶっ壊したいです。はい、全部のね、組織壊しに行きたいんですよね。全部の組織のとこに壊しに行きたいとですと、全部行きたいな。どうなるんだろうね。どういう反応するんですかね。みんながみんな追っかけてくるんですかね。そうするとすごいじゃん。まだ高級移転確かまだまだあったはず。全部回りたい、本当は。全部回りたいとです。破壊されております。はい、破壊されております。で、これは戻るで、こっちも破壊しに行ってますよと。まあ、防衛するのかな、これ。どうなんだろうね、気になるね。あ、逃げたね、これ。逃げたね、逃げましたね。ちょっと逃げられる前に全部行きたいな。全部行きたいっすね。この都市のすべてを、この都市のすべてを行きたいですと。あんまりね、なんかね、対抗してくるようだったら僕の本体の方がまだね、マシなんで、それの方がマシなんですよ。うん、そっちでやったろうかなと。あんまりやってきたら、まあ、後日でもいいですけどね、後日。今回はこいつでね、たい焼きくんで、次男坊の方で、ガンガンやって、やってきた方に、がっつり行くと、また。うん。早く戻ってきてくださいよ。すっごいね。めちゃめちゃ画期的じゃないですか。これ最強だね、これ。っていうか。めちゃめちゃ最強じゃないですか、これ。攻撃されないんでしょう、これ。いけるけど。めっちゃ最強ですね、これ。逃げたハムニダさんはどこ行ったんだ、あれ、ほんと。逃げたハムニダさんはどこ行ったんでしょうか。すごいわ、ほんとにこれすごい。素晴らしい機能だね、これ。最初のとこは行けるんだね、これ。すごいね、マジで。めちゃめちゃいいじゃん。多分ね、戦力、戦闘力を落として移転する人があるから、落としていけないようになったんじゃないかな、これ多分ね。破損ハムニダーなんで、もう戻って、これ破損ハムニダー。はい。破損ハムニダーです、これは。あっちもでしょ？もう壊れたでしょ？戻したんで、もう。壊れてますもんね。怒ってんじゃないですか、これもう完全に。ぶち切れてますか、この人たち。ぶち切れてますか。いや、いいっすね、すごいね。最強だね。もう全部壊しに行ってくださいよと。パッパッパーって壊しに行っちゃってください。これ最強だね。みんな攻撃しようとしたんじゃないの、これ。ここに。あれ？攻撃のボタンが押せないみたいな感じで。いや、いきなり来たらびっくりするけどね、それで。行ってくれ行ってくれ、全部壊せ壊せ、こっちも壊せ。壊すハムニダ。今日は破壊するハムニダ。すっごいじゃん、マジで。最高、これ毎日続いてほしいな、これが。めちゃめちゃ最強じゃないですか、これ。すごいよね。あれ？なんか消えた？あ、戻ってきたわけね。戻れ。こっちじゃなくて。すごい。めちゃめちゃいい。めちゃめちゃいいっすね。マジで。これ入れるとちょっと遅くなるからな。車入れると。これでいい。
まだ倒すよハムニだ。何これ、ヒゲ剃りファーム、やばいじゃんそれ。何なんですかそれは。破壊ハムニだ。もう破壊したね、破損ですと、壊れてますよと。めちゃめちゃいいっすねこれ、最強じゃん。ど真ん中入ってればよかったね、この辺ね、やりやすいですもんね。そうするとこの辺に行った方がね。すごいじゃんこれ、最高っすねこれ。どんな感じ、相手のバフとかね、弱いなこれ。これサブだね完全に。この人は 100? あんま変わらんすね。これはこれも弱いね、サブばっかりじゃんこれ。ここの組織、まあ中には強い人がおると思うんですけど、多分ね、うん、強い人は中にはおると思うんですけど、強いのに当たったら全損するね。でもわーすっごいわ、感動しますね。なかなかないですよねこれ。どんだけいけるんだ、いいね、めっちゃいいじゃん本当に。びっくりするわこれ、気づいてないんかな相手、相手の人たちは気づいてないんですか。これは気づいた時に時遅しですよ、もうすべて遅いですよ。もうこいつめちゃくちゃ強いやつじゃんこれ、こいつとんでもないですよ、めっちゃ強いんですよこれ、やばいでしょ。これメッセージめちゃめちゃ来てますよ今多分。これどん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 、だってさっきゼロだったもんね一番最初。これクレームのメールですよ絶対クレームのメールでしょう。ほったらかしにしとこう、もうめんどくさいから。もうね全部ね返信したんすよ、うん、千何件あったけど返信を全部したんすよ、うん、返信をしたっていうか返信してたけどまた返ってくるから返してないように見れるだけで、いっぺんに返したんですよもう、ブワーってさっきね、うん、だから今ねゼロだったんですけど、本当にいっぺんにすごく返して、1日ずっとメッセージやってましたからね本当に。これびっくりするわ本当これ。嫌いってわけじゃないですけどメールがね、ただ多くてあんま慣れてないんでね、そんなに大量なメッセージが、僕はびっくりしちゃったね。ちょっとすっごいなと思って。あーもうすぐ戻ってくるね、戻ってきますよと。なんでこのたい焼き次男坊はあんまりねメッセージ開いてないんですよ、そこまでね、そんなに頻繁には。で一番今はヤシャ君の方に、1060のヤシャ君の方に多分いるんで、一番は。あっちはね、まだ半分ぐらい初心者の方なんで、ちょっといろいろと喋りながら、話しながら教えながらでやってるんですよ。でもね、向こうに必然的にいる時間がね、少し長いんですよね。で、2番目に、たい焼き君が多いかな。782のたい焼き君、うん、が多いですかね。この今使ってるアカウントはそんなにいないですね。たまにこうやって、その辺のやつを狩りに行くぐらいなんで。もうなんか飛ばしてくるね誰か、わざわざこれ飛ばしてくるじゃん。こいつ何なんだ、あわざと飛ばしてきたんかなこれ。あれわざと飛ばしてきたんですかね。めちゃめちゃ挑発的じゃないですか。面白いですね。早く帰ってきたらここで行きたいな。
倒したいね、これ本当に。めちゃめちゃ倒したいじゃん、これ。こいつ倒したいわ、本当に。戻ってこんかな。結構ね、これ歩くの遅いんですよ、めちゃくちゃ。すっごい歩くの遅い。ものすごい。何これ、ゆっくりじゃん、これ。どうすんのこれ。たい焼き次男坊くん、どうするんですか、このゆっくり歩いて。わらび餅売っとる人のスピードじゃん、これ完全に。これ焼き芋とかわらび餅のスピードじゃないですか、ほんと思いっきり。びっくりしますよ、めちゃめちゃ遅いじゃんね。まあ、次もね、いろいろと行きたいとこあるんですよ、本当に。あるわけなんですよ。これ車じゃなかったらね、いいんですけどね、マジで。車じゃなかったら、普通にバンバンね、もっと速いんですけど、車なんで遅いもんね、めちゃくちゃ。まあ、次行きましょうか、もう。飛びますよ、と。ねえ、次はどこ行きましょうか、と。今、上から2番目のとこ行きましたんで、まあ、行ったところ、消していきましょうか。ここ行きましたと。で、次は、ここ。採取してるやつ多いかな、でも。あんまりいないですね。あんまりというより、一人もいないんだ、これ。こいつら。ね。誰もいないじゃん、採集してるやつが。ダメだね。ダメですね、これ。全くじゃないですか、これ。全くだね。まあ、なんだかんだで帰ってきちゃうんで、これ。うん。突っ込んできましょうか、先に。こいつに近いところから。まあ、本当はね、回復させて全力で行きたいんですよね。さーて、さてさて、行きましょうかと。軍隊が少ないね、めちゃくちゃ。これでね、パッパッパッと。こいつ逃げるかな、逃げるんかな、これ。行けるんでしょうかと。なんだろうね、他も行きたいし、こいつも行きたい。でもこいつは行っときたい、とりあえず。こいつね、調子に乗ってね、バンバン攻撃してくるやつなんでね、行っときたいっすね。でもう一台も帰ってくるんで、回復させて、まあもう一台行けるでしょう。あ、これ全然少ないじゃん。まあ倒せるでしょうと。こいつに当たったら飛びますよ、もう、とりあえず。うん。だいぶいけるかな。まあ、行きましたね。普通に倒せますね、と。は、19000人。
回復する資源の方がすごいね。今取っとった資源より回復する資源の方が必要だね、これ。僕は負傷は痛くも痒くもないから、まあ何とでもいいんですけどね。いやいや、やりますよと、これ本当にね。すごい早いね。やっぱ車が入ってないと、早いですね、この車が。うん。車両がね。バイクとボートとか射撃だけだったらね、早いんですよ。車がその中に編成の中入ってると遅いんですよね、やったら。入れた方がやっぱね、強いって言うんですけど、遅いんですよね。うん。めちゃめちゃ遅い。もう一個いけるじゃん、だってこれね。すっげえな。こいつらもどっか行くんでしょうね、きっとね。移転するんでしょうね、どっかに。多分ね。これは強い方でしょ。あれ？なんだ今の。あれ？怪奇現象する今の、本当に。びっくりしたの今。今なんかね、文字がね、人の名前が見えたんですけどね、僕には。やばいね。あれ何なんだろう。もうないね。ないでございますね、もう。最後の最後ですからね、これは。最後の最後の思い出ですよと。まあでも飛んでもいいと思うんですけどね、もうね、ぶっちゃけもうこれこっちに着いたらね、ここ着いたら飛んでいいと思いますよこれ。しかしすごいね、こういうシステムなんですか、これ。びっくりじゃない、これ。初めて見たわ、このシステムは。このシステムはちょっとびっくりですね。めちゃめちゃ画期的じゃないですか。拠点壊せるし、資源地ガンガンいけるし、それで攻撃が僕に来ないですよね。これ無敵っすね。一番最強じゃないですか、これ。で、ちゃんとね、相手も倒せるし。やばいね、このシステム。何時から何時までやっとったんだろうな、これ。最初から最後まで、ちょっとね、耐久戦でやりたかったっすね。片っ端ね。都市の端から端までね。まあ、この辺はもう行ったんで、まあ次に違うとこ行きましょうかと。まあ、こう行きます、とりあえず。なんかね、わーっているんで、人が多いんで、面白そうじゃないですか。まあ、強い人も多いし、行きましょうかなー。こう行きましょうかなー。採取してる人が少ないね、でも。いるっちゃいるけど少ないね。まあ目の前でぶち壊しちゃいましょうか、これね、いろいろと。ほんと採取しとる人少ないですね、これ。今ね。タイルキルやられるの知っとるんかな、これ。全然いないですもんね。採取しとる人が。うん。まあね。壊しますよ、とりあえず。それ壊しますよ。壊して壊して。まあ、ガンガン壊してね。挨拶回りですからね、これ。壊しますよと。ここ防衛中じゃないですね。なんかね、GGG はね、防衛中だったんですよ。未防衛だったのにね、あれ何なんだろうね、一体。動きが丸見えじゃないですか、あれ。本当に。ね。あれびっくりしたもんね。うわ、これいけるかな ?700 何万でしょう。700何万だけど、そういうやつしかもいないかな。こっち近いっすね、これ。これでいいや。これでエイトです。
どうなんですか。すっごいなんかね、誰もね攻撃できないのが神っすねこれ。多分今狙ってる人いっぱいいるんじゃないですかね。終わったらやばいんじゃないのこれ。このバリアのイベントみたいなのが終わったら集中砲火されるんじゃないですか、あっちこっちから。多分今ねこれ怒ってますよ多分みんな。これおい何やるんだ君は、壊してるじゃないか言ってね。あ、攻め来た攻め来た、どっかに攻め来たわこれ。誰か来たわこれ。何これ、城が、え、拠点が今出てきましたよね。今下から上に、やばいよね。どういうこと、意味がわからん感じでしたね今。資源地も行きたいね、バレる前にね、バレる前にね。うわ、ないじゃん、さっきのやつしかないかな。もうねコンスタントにパッパッパッパーって行きたいやつよ。いいや、もうこれで行ったり行ったり。もうようわからんすけど、これ何かはようわからんですけど、誰が入っとるかも知らないですけど。あ、別荘攻撃できるんじゃん。嘘、マジでやられたね。別荘いけるんじゃん、もういけるんだ、もういけるんだね別荘。やばいね、だいぶ死んだんじゃないの。ちょっと回復しよう回復。びっくりしたね今、あれいけんかったんじゃないのあれ。ちょっと全回復して、やばいじゃん、びっくりした、びっくりした今びっくりした。何これ、攻撃できるんじゃん、ワンパンっすよワンパン、これワンパンっすよ。だってバフやばいっすもんこれ。891でしょこれ、やばいね。今ねゆったりやっとったんですけどびっくりしましたね。どこに攻撃来たんだろうと思って、あれやばいね。まだまだ遊ぶんで、うわ T11 おるじゃん、やばいねこの人、めちゃめちゃ強いじゃん。で、僕はこれですよ、僕はこれですよ、 T6 とか話にならんでしょこれ。 T11 からしたらバフもそうだしね。やばいねこれ、攻撃来るんだ、知らんかったね、全然知らんかったわ。まあ、挨拶回りなんで挨拶してますよと。どういうチームか知らないですけど、ここは組織はね、とりあえずねタタタッとパッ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 と、まあ、誰でもいいんで、ちょっと誰がいいとかはないんですよ、誰でもいいんで、ちょっととりあえずねもう片っ端、まだバリア張られるのにね、来ましたよね攻撃今思いっきりね、やばいっすよね。さっきの人ほんと強かったな、一発目これ来たんだ。あ、戦闘勝利か、一発目これ来たんだね。韓国ハムニーダーが来たんだねこれ、やばこれ。チャオのレベルすっげー高いじゃんこれ、やばいね。ガクブルです、私ガクブルですよ、もう本当に動けませんよ、やばっすねこれ、やばっすよ。とりあえず壊すっすよ。あ、めっちゃ遅いよこれ、いかんねやっぱ車出したら、これ車使っちゃダメだねこれ、あんまりね、いろいろと車はね全然役立たないですよこういう時は。他の時はいいですけどね、他の時はいいけど、本当にこういう時はね遅い、めちゃめちゃ遅い。
だからバイクがいいんですよ結局ね。でバイクも強くすると本当にねめちゃくちゃ強いんで、バイクをバフ上げてる人多いんじゃないですか。でもね最近射撃手をね育てるのがね育てるのが流行ってるらしいですよ。うん、めちゃくちゃねそれがらしいっすよ。うん、まあどうなのどうなの、キル数今305万っすね。最初どんだけか忘れちゃいましたね。海中でございますよこれ。誰の組織か分かんないですけど、これどこの組織かは知らないですけど、もう全部行きたいんで、全部回りたいんですよ、本当に。都市一周旅行ですよ、これ。うん。都市一周旅行でございますよ、これ。まあ、いろんな人がいますね、と。いい思い出じゃないですか。あ、攻めに来てますね、これ。誰かが。誰かが攻めに来とるね。すごいじゃん。あ、別荘の方にも来るじゃん、これ。あ、違う、こっちか。びっくりした。また来たんかな、思って。また来たんかな、思ったけど。これね。あ、もうないわ。鉄がね、もうないっすね。めちゃくちゃあったんすよ。あれがね。どうしよう、もう違うとこ行ってもいいしね。こいつ、おちょくろ、おちょくったろうかな。また、こっちに攻撃来るかな、これ。来てもいいんすけどね。全然ウェルカムなんですけど、一発はね。一発はね、二発目からは、どうかな。てかもう採取してないですね、この人たち。うん。採取をしてないね。というか、めちゃめちゃ遠くまで行っとるんじゃん。あ、攻撃来るじゃん、こっちに。何人来るか分からんね、これ。え？これ保護状態になるじゃん。せこいね、これ。え、めちゃめちゃせこいじゃん。なんで？ね、これ。だけど相手は来るの？え、せこ？これめちゃめちゃせこいじゃん。せこいって、めっちゃせこいって、あれ、今の。ダメだって、あれ、あんなんは。あれはダメでしょ。あんなせこいのはダメだよ。なんで相手だけ攻撃できるんだろう。ねえ。さあ、こいつらを倒しましょうかと。次また違うとこ来ましたよ。バリア張ってあげますよ、バリアを。ご親切に。はい、とりあえず行きましょうかと。第1投目、行きましょうか。はいよと。こっちも壊しましょうかと。バイクさん生かしちゃったね、先にね。生かしちゃったもんでね。すごい、ざわざわしてきましたね。最初ゆったりだったのにな、めちゃくちゃ。どうなっちゃったの、いきなり。いきなり、気が変わったんすね、みんなね。いきなりね。バンバンやってくるじゃん、なんか。まだ時間あるんで、負傷兵ね、回復しようかなと。あー、これどのぐらいやれるんだろうな。こんだけかい。逃げたハムニダをね、やりたいな。でも本当に、逃げたハムニダ。逃げたハムニダはね、市長だったんですけど、逃げてったんですよ、ビビっちゃって。
ビビっちゃってみんな置いて逃げていっちゃったんすよ。これ、一番上のやつね。ひどくないですか、これ。一番上に置いたやつ。左の下もそうだし。なんかね、仲間を置いてね、逃げていったんすよ。これ、左の、一番左の二つがそうですね。秘書、所長と、監察局長がね。こいつらバックれたな。こいつらバックれたな、マジで。逃げるんだったら市長取るんじゃねえよ、マジで。何しとんの。何してんだい、マジで。だったらやばいね、普通にね。ガンガン破壊しとりますねと、バリア張っててあげるよ、優しいね。破壊しといてあげるよ、優しいね。そんで略奪してあげるよ、優しいね。すごいじゃん、ここにもあるじゃん、ここにも。破壊をとりあえず全面的にしようかな。破壊を全面的にして、ね、してあげて、またバイクがいないじゃんね。バイク不足なんですよ、私の、チンピラさん多分これ。全然いないもんね、なんか。払うもんな、つっくんつっくん、これ。これでいい。これでよろしいです。またね、加速とかもね、一気に集めますよ、頑張ってね。ちょっと頑張ってみようかな。こっちのサブもね。頑張ったらもっとね、いけるはずなんですよ、さらに。こいつら起きたらびっくりするんじゃないですか。まあ起きたか寝とるかは知らないですけど、今。見たらびっくりしますよね。全部破損になっとるもんね。しかもたい焼きくんなんかにやられてますからね。恥ですよ、すごい恥。あんたたち恥ね、恥。恥ですね。しかしどうやって攻撃したんだよ、こういったらなるのに。攻撃できんのにな、普通。おかしいでしょ、あれは。あれは完全におかしいでしょ、今の。これだってバグっとんじゃないの、これ。防御とか、ね。これ何これ、防御失敗ってこれ。なんでこれいけたんだろう。謎。めちゃめちゃ謎なんだけど、これ。しかも合金とかめちゃめちゃ取られてますからね、これ。合金すっげえ取られたでしょ、これ。一発っすよ、これ。一発。これ、合金は多い方っすよ、これ。だって、何時間とかで1万ぐらいでしょう。確か1万2000とかでしょう。3時間か4時間とかで。で、なぜかね、たい焼きくんね、いろいろとやるとね、適当にピッピピッピやると、めっちゃ増えるんですよ、これ。なんだろうね、不思議でしゃあないね。魔法でも使ってますかね、これ。とりあえずね、中の車のとこあるじゃないですか。あれでね、めちゃくちゃ交換しまくって、増えるんですよ、そうすると。バンバン交換しまくってね、あれを。するとね、増えますよ、めちゃくちゃ資源。うん。めっちゃ増える。なんか破損しようわ。もうちょっとね、早く走ってくれるんだったらね、ありがたいんだよな。すごくね、ありがたいんですよね、そしたらね。うん。どうですか？破壊中のやつ帰らせて、あれだね。ポツるしかないね、これ。一周旅行なんで、ほんとね、一周したいんですよ、全部。全部が全部。今何個目っすかね？一発目どこ行ったんだろう？ GGG に行ったんだ。だけどあそこ防衛中だったんだ、そういや。で、2回目が、どこに行ったんだかな？忘れちゃったね。消しちゃったもんね、もう。すごいね、まったり一周旅行っすね、これ。最終のね。もう拠点爆破っすよ。拠点爆破です。まあ、とりあえず行け行け。いっちゃってくれー。あ、返しとるじゃん。
何あれ、帰っとるじゃん。ダメじゃないですか。あれ？怒ってるんじゃないですか、この人たち多分ね。ガンガンやられとりますよと。破損だしね。破損でしょう。やばいでしょ、これ。もうないな。もうないっすね。もうないっすね。うん。まあ、そろそろ次行きましょうかね、これ。めっちゃ遅いね、これ。加速をちょっと使って。これがよくわからんのっすよ。この攻撃が。これだって、こっちはできないでしょ。せこいでしょ、明らかにこれ。めちゃめちゃせこいっすよね、あれ。全然ダメじゃん。なんか、不利。めちゃくちゃ不利っすよ、これ。戦いが。だって相手に偵察とかできないし。これね、今来たやつ。偵察も攻撃もできないけど、相手からは攻撃が来るんすよ。せこいでしょ、ちょっとこれ。何もできんじゃん、だって。だからね、飛んだんすけど、とりあえずここ壊しますよ、次のとこ。え、行ったれー。行くでハムニだー。行くでハムニだー。採取してるやつおるのこれ。行くでハムニだですよ、と。どこに来たんだ、これ。攻撃はできないんですよ。だけど、僕が攻撃をされるわけなんですよ。なんでだろうね、これ。なぜ？なぜですか、これ。本当に原因が不明でございますよ、これ。原因が全くわからんもんね。全然わからん、これ。本当に。まあ、まだまだ回復しますよね。まだ中盤ぐらいじゃないですか、これ。でもこいつら採取しないな。採取しないじゃん。全然。これ思いっきりぶっ壊したかな。これ防御値がね、こうやるとね、下がるのめちゃめちゃ早いんですよ。まあ僕がこれでやられたら、もしやられたら、あれっすよ、損失なんで多分一気に兵隊ゼロっすよ、これ。はは。で、また今から作らなきゃ。一応二十何万人は作ったんですよ。ちょっとね、増やしたんですよ。だらだーっとね。防御値がね、減るのが早くなってくるんですよ、これ。すごい。入れれば入れるほど。だけど兵隊さん、チンピラさんのね、レベルが低いんで、そんなにがっつりはね、減らないけど、これ。建物のね、これね、建物値ってやつがね、どんどん下がってくるんですよ、これ。ガーってね、一気に。まあ、まだまだ減っていかないっすね。まあ、こんなもんかな、やっぱね。あ、まだ到着しないからか。減るのがね、一気に速くなるんですよ、これ。うん。スピードが。入れれば入れるほど。で、破壊の日数も、速くなる、ちょっと若干。完全に破壊しようとすると。まあ、こんな感じっすよ、本当に。ちょっと変わったね、でも。でもあのぐらいの人数であのレベルだったらそんなに大差はないんで、まあ、完全にぶっ壊すのとかは難しいっすね。うん。難しいね。まあ、こいつらね、本当に採取しないみたいなんで、違うとこ行きますよ。どこのね、ところ、グーってとこっすね、グー。
げえ。で、さっき言ったのが CLN。あ、さっき言ったのが UNK か。で、CLN 行った。で、HKM ってところも行きましたね。復興しましたもんね。で、これはここまだ行ってないっぽいですね。ここはまだ行ってないね。結構ありますよね。今までね、動画で多分載ってないところ多いと思うんですよ。載ってないところがね。で、いろいろと行ってるんで、多分ちょっと入ったんじゃないかな。こんなもんで全然 OK。で、他に採取してるやつがいたら、行きたいですよと。まあ、このサービでもまあまあ行けますね。採取してないじゃん、あんまり。みんなあんまり採取しないですね。採取ね。あんまりね。僕は最近1060ではしますが、あっちはね、厳しいんで、本当に。で、こっちでは全くしないっすね。うん、78にはね。しててもね、やられるってのもあるし、もともと採取あんましないっすよ。人から奪うんすよね、結局。うん。なるべく人から奪うようにしてます。はい。あー、どうなの、どうなの、ないじゃないですか。見逃しただけかな、これ。ないですよね、本当に。資源採取ってやつが、全然いないような気がするもんね、全く。どうなっとるんですか、これは。どうなってるんですか。どうなってるんだろうね。ここもちょっと入れますか。ないもんね、実際ね。もう、遅れるところがね。で、これで、DAM ってとこは行きましたと挨拶。うん。ね。DAM ってとこもういいっすね。で、あと行ってないのがここ。ここも行きましょうよっと。広いんすよ、結構ね。敷地がね。まあ、この辺に飛んで。あ、こんにちはと。あら、こんにちはと。まあ、行きましょうかと。拠点を破壊していきましょうかと。みんなバリアだね。すっごいね。なんかね、もうこれ違うとこでしょ。採取してる人がいないね。いたね。いましたよと。で、あとは、どこなんでしょうかと。まあね、ほんとね、誰でもいいっすよ。誰でもいい。あんま関係ない。ほんとに。あんまり気にしないですから、これ。まだバリア張るもんね。だけどね、僕だけ攻撃来るんすよ。意味わからんでしょ、これ。どういうシステム？これ。どういうシステムですか？これは。全然わからんでしょ。どうなっちゃったのそれ。二つだけかな、ここ。拠点が二つだけっぽいね。うん。いや、意味わからん、本当に。こっちだけ攻撃されるのが。全然わからんね、あれ。あれ、やばいじゃん、マジ。あのシステム。あ、絶対やばいでしょ。もうないね。採取してないのかな、みんな、今の時期。警戒してますかね。
それともね、警戒中ですかね。いないんですよ、マジで。全然いないじゃん。やばいね。ここ未完成になっとるね、なんかね。まあ、壊しましたよと。破損ですよと。お疲れ様ですね、これ本当に。壊されとりますよ。壊されとりますよ。次行きたいですね、でもね。次のとこ行きたいとです。はい、ここも破損にしときます。完成なんてさせませんよ。はい。あとは、資源はもう多分ないんで、なさそうなんで。まあ、次に飛ぼうかなと思いますよ。ここ行ったんで、消しますと。まあ、ここっすね。ここ。こいつらね、よくいましたね。いい思い出じゃないですか。なんかいましたね。エビの尻尾がどうのとかね。わけわからんやつがいましたもん、ここ、ほんとに。資源採取してないね、またね、これ。してないね、採取。まあ、拠点ぶっ壊しましょうか、じゃあ。拠点ぶっ壊しに行きましょうかと。あ、おるじゃん。こんなとこに。めちゃめちゃいいじゃん。めっちゃいいっすね。いましたね、最終。あとはどこですかと。とりあえず先に壊したいな。またバイクがいないじゃん。ちょっとでも壊せたら破損になるんで、いいんすよ。それが。修正されると意味ないけど、破損の状態の方が意味があるんで、これ壊してるんですよね。これ毎回。どこ行けるんだ、あと。この辺もだね。こいつら広いね、範囲が。うん。めちゃめちゃ広いっすね。まあ、ここにも突っ込みますよ。突っ込みますよと。どこに採取が、採取するやつどこですか。もういないな。タイルキルしまくったのかなと思ったのに。いないじゃん。結構ね、早くね、探してるんですけど、パパパパーってね。いないっすね、意外と。意外といないね。うん。出た、この変なやつ。エビフライの尻尾。なんだお前、エビフライの尻尾って。次行きましょうかね、次のとこね。まあ、次のとこちょっと飛びましょうかと。AOW 行ったんで。あと行ってない部分。どこだろう。この辺か。GGG は行きましたもんね。ここはね、誰もいなかった、周りに。確か。うん。誰もいないもんね。後回しです。このちっちゃなところは後回しですと。ここ行こう。なんかピカピカ光ってるやつおんね。ちっちゃな、ここも。でもここは YouTube 動画配信初めてじゃないですかね、多分ね。すごいじゃん。建造中じゃん。建造所じゃないですか。作ってますね。
何に入っとんだろうこれ。16,000人。16,000人はいけるね。あとは違うとこも行きたいしね。まだね、採取しとるやつにも行きたいんですけどね。なかなかいないですね、マジで。なかなかいないね。めっちゃおるじゃないですか、これ。めちゃめちゃおるじゃん、こっちに。なんかテントウムシみたい、これ、いっぱい。こっちもあるね。うわー、最高じゃないですか、これ。こっちにもあるじゃん。これ。これは行かなきゃ損でしょ、今。これね。トレトレイ、行ったれい、ガンガン行ったれい、まあ、建造中が未完成になったね、これ。破壊にはならんのですね、これ。破損にはならんのだ。ここの人たちも怒るんじゃないですか、これ。こんにちは。早く直してください。これ壊れてるやつ。外国の人かな、これ。ハロー。早く直して、トントントン。早く直して、トントントン。爆竹やってる場合じゃないよ、あなた。それ、本当に。壊されてますよ、目の前で。頼ますよ、兄貴。まあ、早く直してくださいね。破壊されてるのね。はい。こっちも行かなかんね。でもうすぐ戻ってきますよと、4秒ぐらいで。結構いけるな、これすごいな。攻撃ができないってのがすっごいね。これ壊れとんね。さあどうでしょう、本当にこれ、本当にね、どんな感じになるんでしょうか。あっちこっちやってますけど、なんかみんな動きが鈍いね。動きが鈍いっすよ、みんな。いつもの画期的な感じはどうしたんですかね、これ。はい、バリア貼っていただきますよ。はい、君の爆竹さんにもバリア。はいはい、バリア。はい、君もバリア。貼っていただきますよ。優しいね。有料ですよ、有料。はい。そうですよ、本当に。で、あとこっちにいたんで、まだ残りが。残骸がいたんで、これ。まだね。やっときますよ、と。うわ、すごい感じ。これスピードが速かったらさらにいいね、これ。あ、戻っとるじゃん。動いとるっすね、これやっぱ。これね。動いてますね、これ、こいつ。あれ？これ自分っすね。これや。ね。こんな同時に戻るわけないもんね。動いとるじゃん。まあ、次そろそろ次当たったら次行きましょうかと。
どこ行こうね。今が CSN ってところ、何か所目なんだろう。もうだいぶ行ったね。 NOV と GGG しかないもんね。あとおかしいでしょ、さっきさ防衛中だったじゃないですか。これ今未防衛ですもんね。すごいようわからんもんね、マジで。どういうことになったんだろうね。採取してるやつ行ったら行きたいから、そこの近くへ飛んで、あそこにはバイクで飛ばしていきたいね。いないじゃないですか。いないね、マジでね。うん、え？あ、こいつ強いんじゃん、めちゃくちゃ。また強いじゃないですか、こいつ。すっごいなんかね、何が強いんだよこれ。多分 T8 とかなんじゃないかな、これ。あ、 T8 だから全然違うもんね、 T6 と。わあ、こんな感じね。まあ、まったり一周旅行ですよ、こんな、ほんとに。うん。マジで。いいんじゃないの？最後ぐらいこんな感じで。いいんじゃないですか？最後ぐらいね。もう行く場所がなくなってきましたよ。ここぐらいっすね、マジで。資源ないもんな。これが痛いね。やったりたかったな、ほんとに。あるじゃん。これ無理だもんね。ほんと何百人しか倒せないやつなんだよ。これ今行ったとこだね、さっき。さっき行った場所だね、これ。あとあんまないね。韓国の同じ強いやつしかないね。あとは逃げたハメニタか、お前ら。逃げたハメニカですかと。あとのやつはどこ行ったんだと。逃げたハムニーダですか？どこ行ったの？こいつら何やっとんだろうね。ダンゴムシみたいじゃん、なんか。ダンゴムシですか？かんね。もうね。もうないっすね、これ。行く場所はないっすね、やる場所が。こんな感じですよ、本当に。全部ね、やりましたよ、でも。基本的にもう。資源、すっごい遠くから来てるね。これもね、行ったってもいいですけどね、これ。すごいね。資源地、この辺たくさんだから、あるじゃん。あるね。この辺めっちゃいいじゃん。これ最高じゃないですか、これ。回復させよう。
まあまあ死にましたよね。めちゃめちゃいいじゃんこの辺、最高っすね。まあ勝てるかどうか知らないですけど、とりあえず突っ込んで、まあ負傷は負傷でパパーって回復させればね、なんとかなる、なんとかなりますよと。なんとかなりますよ。こんな感じやん。めちゃめちゃ死んだりして。あ、そうでもないね。早く戻ってこいよ、ここ行きたいぜ、ここにも行きたいぜ。もうとりあえずね、 GGG をね壊滅させます。はい、壊滅させます。とりあえず兵隊が戻ってきたら、チンピラさん戻ってきたら行くかな。自動でね回復できるやつあったらいいっすね。これ毎回これやらんでいいもんだよ。これもう加速がないじゃん、全然加速がもうなくなってまいりましたよ。やばいんじゃない、加速がないもんね。やれるとこはやりたい。こいつも行け、こいつも行ってやれ。お、1万何人とか多いですね。1万何人だね。うん。でもだいぶいったんじゃないかな、今回。結構な時間やってますよ、今、トータルで。うん。今これ実際、これ、スキップしてるかどうかは分からないですけど。すごい、これ何なのこれ。いけるんだったら行きたいね。加速がもうないですよ、本当に。それがちょっと残念だね。加速がないのが残念。加速手に入れたいけどないんで残念だね。もっとねやりたいんですけど、もっとやりたいんですけど、加速がないんで、何かと、限界だね、これね。まあ、いける分だけ行って、終わりと、めちゃめちゃいい思い出じゃないですか。なんか買いたいんですよね、加速をね。来たじゃん、どっかに何かが。ここに飛んできたんだ。うっとうしいっすね、またこれ。なんであれ攻撃できるんだろう、こっちにだけ。疑問で仕方ないもんね、あれ。ちょっと違うとこ飛ばんと兵隊が無駄に死んじまうな、あれは。あれなんで攻撃できるんだろう、一体。マジで。ほんと不思議なんだけど、なんで攻撃ができるのかが不思議。すごい来るじゃん、だってこれ。あれせこいよね、すっごい。ハンデがありすぎるでしょ、なんかね。
で、そんでもって資源がないね。次ワンパン食らったら多分回復する加速がないかな。まだ移転あるんかな。もうないね。ここで止まりっすね。ここでもう完全にないじゃん。ないですね。まあ本当にもうないんで、あとはね、うん、加速がなかったんで何もないですね。もう何もない。突っ込んで死んでもいいぐらい、突っ込んで死んでもいいぐらいですね。これもう誰でもいいんで、これもうぶっ壊して。ほんと資源取ってないね、みんな。まあ、こいつらぐらいかな、もう、できるの。GGG が良かったけど、いないもんな、あとは。はい、こんな感じっすよ、もう。もうね、これ限界。多分これ限界、これが。うん。もうやれる範囲でやりましたよ。全部回りましたね、とりあえずね。で、ぶっ壊しとりますよ。こんな感じで。僕のサブにぶっ壊されとりますと。こんな感じでね。で、ちょっと長い感じでやったな。だいぶ長い。2時間超えじゃないの、これ多分。で、結局全部回って、ぶち壊しまくって、なぜかね、僕が攻撃できないけど、相手には。だけど、僕には攻撃が来るという、わけわからん感じでしたよ、最後。うん、最後っていうか、途中からか。わけわからんもんね。めちゃめちゃ攻撃来るもんね、これ。で、防御、大敗って書いてあるやつ。うん。それが、攻撃されてるやつですからね。せこいっしょ、これ、だいぶ。めちゃめちゃせこいよね。戦闘敗北って。何が敗北なん？マジでさ、せこいわ、それ。何のシステムなの、それ。何がどういう風、これ防御だもんね。これ防御なんですよ。自分は、僕は、偵察すらできないけど、相手に。相手は、僕に攻撃ができるんですよ。で、バンバン死んどるんですよ、これ。疑問だわ、これ、本当に。何このシステム。やばいよね、普通に考えて。やばいでしょ。他にもいっぱいあるもんね。やばいやばい。だってもし言うならば、僕が攻撃してるから、攻撃してる人には対しては、攻撃できますよって言うんだったら、僕も相手にね、攻撃できるわけなんですよ。僕の方に、自分の方にね、向かってきてる敵に対して、攻撃はできるはずなのに、できないんですよね。なんですかね、これ。これ1時間前ぐらいですね、これで大体。大体これ1時間前ぐらい。ずらーってね、敵壊滅結構多くないですか？ちっちゃいけど。わわわわって何万人とかね。だいぶ行きましたよ。これ多分ラストじゃないかな。うん。タイルキルね。タイルキルの、都市移転前で、都市移転前というか都市移転始まったぐらいかな、もう。で、ラストじゃないですかね。多分この辺じゃない？その前はやってないんで。この辺っすね。この辺までか。1時間か。でももっとやっとるよ、多分これ。1時間とかじゃないですよ。もっとやってますよ、実際。これはね、大変だい。大変だい。こいつらもね、逃げるハムニだね。うん。もうすぐ逃げるハムニだ。はい、そんな感じっすよ、マジでこいつらも。ビビっちゃってね。逃げてっちゃいますからね。ほんとに、こいつもこいつも。こいつもビビリ。弱いやつしかやらない。ほんとにこいつ。ほんとね、弱いやつにしか攻撃しない人が多いんすよ、ここ。ほんとに。圧倒的な格下にしかね、攻撃しないやつが多いんで、すごくね。どうなんだろうと思っちゃいますよ、その辺はね。見たらね。うん。何かとね。
どうなんでしょうかと、まあいろいろとやってきましたけど、ね、やってきましたけど、これからもやってきますよ。最後ら辺に攻撃されたやつ、どこだ？あれ行きたいですね。あれ行っときたいですね、もう一回ね。突っ込んどいてもいいぐらいですよ。突っ込んで放っといてもいいですよね、あれはね。めちゃめちゃあるじゃん、この辺。というか、移転買いたいですね、そんなんだったらね、もうこれ。買えるんかな？なんかね、もうね、いろいろと、これね、移転が買える場所があるじゃないですか。ここでも買えるんですね、ほんとね。高級移転ね。もう今日買っちゃってるんで、4000。4000で買えますと、ここでも。まあ、他でも買えますよ、いっぱいね。とりあえずここすっごいね。めちゃめちゃいいじゃないですか。まあ来たけど、まあ関係ないですよ、これも。来たけど、もう入ってないからね。なんでこれ攻撃できるんだろうね。これおかしいですよね。僕がね、押したら、バリアになるんですよ、これ。これ見て。おかしいでしょ、これ。で、僕の方には攻撃が来るわけなんですよ。ほら、おかしいもん、これ。絶対。何これ。何なんですかね、これ、一体。クレームもんすよ、これ。クレームもの。どういうこと、これ。ちょ、意味わからん、ほんとに、これは。これ意味わからん。せこいよね、だいぶ。偵察も何もできないですよ、これ。で、こいつ触ったもんね。こいつバリア張った状態になったでしょ。なんなんこれ。意味わからんすよ。ボランティアじゃないですか、ただの。マジで。ただのボランティアじゃない。マジでね。意味わからんじゃん、こいつ。全然わけわからんよね。意味わからんよね。ほんとに。やばいでしょ。なんでバリア張っとんだろう、これ。わけがわかりません。はい。こんな感じで終わりますよ。わけわからん状態で。こいつにタッチしたらこいつはバリア張られて。で、僕の方はガンガンね、燃やされてましたと。さっき。さっきというか何回もね。せこいよね。すごいね。マジでね、うん。これね、ちょっとね、この辺ね、直してほしいですよ。直してほしい。これどういうこと？わからんもんね。うわぁ、普通に攻めたいね、またね。いろいろと普通に攻めたいですよ、と。他にもね、たくさんね、これから。まあ、こいつらが年で、ほら、せこいでしょ、これ。ほら。で、こいつをタッチすると、バリアが張られるわけなんですよ。せこいよね、これめちゃくちゃ。めっちゃせこいっすよね、これ。何これ。攻撃できんはずなのに攻撃しとるもんね。びっくりするわ、これ。これ破壊中誰かな？多分これ。これがあるからかな？うわ、これまた勝手にバリアになったね、でも。何年？よくわからんすけど。やばいね。ほんとによくわからんわ。ほら、来た。意味わからんね。壊しとっても同じじゃん、これ。やばいでしょ、これ。で、こいつを触るとね、バリアになるんすよ。いけるんかな、これ。こいつ触ると、バリアになるんすよ、マジで。せっこいもんね。
あ、いけるんだ。やっといけたね、これ。あ、中見えんわ。24万人1556万でしょう。あとはね、僕はもうちょっとパッパッパッとやってきますよ。これ意味わからんね、でもね。どういうシステムなのか。うん。よくわからんすけど。まあこんな感じでやりましたよ。すごいね。最後の思い出っすね、これ。うん。まあいい感じ。またバリアあったじゃん、これ。まあこいつらは逃げるハムニダなんで。さようなら。さようなら、逃げてくださいね。まあ、ニンニンさんがおるとこでも行ってくださいよ。頑張って。うん。はい、ということで、ちょっとね、長いですけどね、だいぶね、かなり長いですけどね、いい思い出じゃないかなと思いますよ。うん、面白かったですね、いろいろと。すごい、車がね、歩くのが遅いんで、すごいね、移動するのが。あれが何でしたね。あれが早かったらすごい良かった。めちゃくちゃやりたかった。あと、高級店が1個欲しかったけど、ちょっと買えないね。うん、貧乏なんで、こいつは。はい、ということで、たいやきくん、これで以上です。終わりますね。また会いましょう。じゃあ、ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。